悩み相談。はい、今回はですね、匿名希望の塾生さんからいただきました。はい、この悩み相談シリーズで取り上げてほしいということで、じゃあちょっと読み上げたいと思います。急に態度を変える人ってたまにいますよね。喧嘩したとか気まずい出来事があったとかは全然なくて、昨日まで普通にしていたのに、こちらが気づいていないだけで何か理由はあると思いますが、何も言わず急にという、そんな人に対して吉野さんはどう接していますか。私は来る人を選んで去る人は追わずの考えで、面倒くさいのが嫌なので、そういう人かわけわからんけどまあいいやと態度は変えず普通に接します。吉谷さんの考え方や対処法などが、ありましたら、聞きたいですということをいただきました。僕はですね、まあ、結論から言っちゃいましょう。結論から言うと同じような考え方です。来る人を拒まず去る人追わずっていう感じです。ただ来る人はフィルターされてるんで、今はほとんどが僕のこのなんかわけわからないこの YouTube で、僕基本的に今その SNS でつながった人としかほとんど交流がないです。だから SNS でつながってなくて交流がある人とするならば、もっと昔からの人ですね。だから基本的に今の人脈とかいろんなつながりっていうのはこの YouTube を通してとかSNS を通してのつながりなんで、僕の1万3000本のフィルターが挟まれてますので、まあまあまあ、来る人は限られてるかなというとこですね。まああと僕の再生数を見ていただければわかると思います。フィルタリングされてますよね。はい、そう、濃い人しか見ないですから大体は。はい、であとはまあもう一つ見解を言わせていただくならば、僕はいろんな経験をして、これが一つですねシェアしたいことがあるんですけども、人に期待をしないというね、人に期待をしないっていうところを最近、まあ最近というか、去年ですかね、去年のちょうど1月ですね、僕は、人生で初めて人にお金を貸す、人生で初めてね、人に100万円を貸しました。100万円です。で、僕も借金あってカツカツなわけですよ。カツカツで、まあその100万貸すときも、2、3時間その、お話をしたわけですよ。いや、僕もしんどいと。この100万なくなったらマジきついと。だから、そういうお金だっていうことですよっていうことも言って、本当にお願いしますよみたいな、ほんとちょっとマジで返してくださいねと。でもその困ってるから、まあ力にはなりたいというところで100万貸したけど、まあとんずらされたという経験があって、まあ他にもいろんなね、もっと細かいこと言うと、例えばお客さんでもいてるんですけども、吉谷さんのめっちゃファンですみたいなね、うわーみたいな、だけどいきなり消えるというねもうよくあるパターンですね。よくあるというか、まあまあそういう、まあ、ちょいちょいあるわけですよ。で、例えば確かに、例えば、そのお金の貸し借りの場合に関しては、その期待するというかね、信用期待、まあちょっと違う言葉かもしれないですけど、あ、帰ってくるんだなっていう信用プラス期待というかね、があったと思うんですよ。信用している、期待してる、期待してるという言葉が合ってないかもしれないですけど、ね、お金に関しては。だけど、それをすると返ってこなかった時の自分のダメージが半端ないんですよ。うわ、騙されたなんねみたいな。だから特にそのお金系の教材でもあると思うんですよ。稼げますみたいなね、稼げますっつって買ったけど教材来ないみたいなね、期待して買ったけど教材送られてこないとかね、ツール、すごい自動ツールありますみたいな、これさえあればみたいなね、で期待してその自動ツールさえあればって買って、そのツールまだ開発中ですみたいな、送られてこないとかねまあそういうね、お客さんの悩みも僕はいただいてますから。でもそれってなんでその落差が来るのかっていうと、期待してるからその落差が半端ないんですよ。でもっと落とし込むと、ネットビジネスを続けられない人もそうで、ネットビジネスに期待をしてるわけですよ。夢希望、別に期待は悪くないんですけど、期待しすぎるとその落差が半端ないんですよ。あれめっちゃ地味やんみたいないや、ネットビジネスマジで地味ですからね。地味なことどれだけできるかが勝負なんで。でもやっぱりその世の中に溢れてる月収100万だとかフルオートでとかいっぱいあるじゃないですか。
で、それで期待するじゃないですか。で、実際やってみると、あれ、思うように結果が出ない。その期待値からのこの振れ幅が大きいほど、自分が辛くなるっていう。だから、あとはファンですみたいな。吉谷さんのファンですみたいな。めっちゃファンですみたいな。ああ、なんか嬉しいなみたいな。ありがとうございますみたいな。あ、じゃあファンだから商品買ってくれるかなみたいなね。だけどいきなりなんか急に連絡と途切れるみたいな。あれみたいな。でそれ期待すればするほどそれがなくなった時の落差が激しいので期待しないというね、僕は学びました。だから今はもう人に期待しない、全てに期待しないっていう一つのマインドセットを手に入れました。でこれを手に入れたことによって非常に楽になりましたね。誰にも期待しない。で、これを言うっていう、しかも。だから今180万のコンサル受けてる人にも言ってんすよ。期待してないですからって。期待してないよと。サポートはするし、なんか、吉谷、なんかいつもコンサルするときに言われるんですよ。いや、吉谷さんめちゃめちゃ今日もすごかったですみたいに言われるんですよ。別にいいけど、それ別に言ってもらってもいいけど、別に僕求めてないし、何も、〇〇さんに期待してないですよと。でその言葉を言う前提条件も言ってます。 なんでそう自分がそうなったのか、なんでそういうふうな言葉を言ってるのか、その前提条件もそのコンサル生には言ってるんですけど、吉谷さん今日はありがとうございます、めっちゃ良かったです、あもうそういうのいらないからと、期待してないし、うん、でこれも言うんですけど、今はそんなこと言ってるかもしれないですけどね、今は僕のことそう思ってくれてるかもしれないですけど、何かあった時に僕のことは嫌いになるかもしれないよと、なんか俺は期待してないし別にそう求めてないから言わないでみたいな、まあ言ってもいいけど別に僕期待してないよみたいなっていうのも言っちゃいます。 でもねそれ言ってすげえ楽になりましたね。もうだって期待してないよって言っちゃうんで。いやでそのコンサル生は言うわけですよ。いや吉谷さんそれはないですよ、絶対ないと。でも僕はそれで問いかけるんですよ。じゃあ聞くけど今までじゃあ恋愛で例えるならば、じゃあめっちゃ好きやねんっていう人と、めっちゃ好きやねんっていう人をずっと好きでいられる、嫌いになったりとか好きじゃなくなったりするやんとっていう話をこう持ちかけるわけですよ。でそしたらそのコンサル生は確かに、まあそういうことありますねみたいな。ただ人間っていうのは感情があるから、いつコロって変わるかわからへんと。今まで好きだったけど嫌いになるかもしれないし、今まで好きだったけど好きっていう感情がなくなるかもしれない。それが人間だと。だから人間に期待するなと。みたいな、なんかもうね、なんか総量的な、わかんないですけど、なんかまあそういう感じに僕はなりました。期待しないっていう。期待はしないけど、他者に期待はしないけど、自分に希望を持てと。かっこいいな。他者に期待はしないけど、自分に希望を持てと。自分自身の自己実現のために僕は頑張ってるだけなので、他者は関係ないですよ。みたいな感じですね。で、あとは、もう一つあるとするならば、あと謙虚ですかね。だから期待しないのと謙虚であるっていう、ここがまあ大事かなと思いますね。まあこれもね、成功本いろいろ読んできて、謙虚っていう言葉がね、本当に使われていて、あんまり理解できなかったんですけど、まあ、理解ある程度できるようになってきたかなっていう。その謙虚であるっていうことは、まあ、低姿勢ですよね。低姿勢。だからなんか、だからその謙虚低姿勢っていうところも期待と結構そううまく今ちょっとこの言葉つなげられないですけど、この謙虚と期待しないっていうところが結構リンクする部分あるんじゃないかなと僕は思うんですね。なんかこれも多分あんま経験ある人いないと思うんですけど、僕稲盛和夫さん、京セラの名誉会長さんですね。で JAL 再建したってすごい人を知ってる人いてると思うんですけど、一回僕その稲盛和夫さんに直接会ったことがあるんですよ。で僕はそこでそのあすごいなと思ったのが、まあ講演みたいのをやってて、そのパーティーみたいなだったんですけど、まあその休憩中に稲盛和夫さんのところにいろんな人が来るわけですよ。あ稲盛和夫さんみたいな。でもちろんそのパーティーの中で暗いというか階級というか分かんないですけど、結果は圧倒的に稲盛和夫さんがダントツなんですよ。で挨拶来る人って、まあ、ビジネス的で言うならば、まあ、稲盛和夫さんより結果出してない人が来るわけですよ。でね、
僕はそれを稲盛和夫さんをずっとなんでこの人成功したんやろうなってずっと見てたんですよ。いや、これ本当すごかったんですけど、これ生で僕見れたのはね、本当ラッキーだなと思うんですけど、どんな人が来ても、あの稲盛和夫さんがこう、手を合わせてね、ありがとうございます、みたいな。もう仏様やな、みたいな。どんな人が来てもですよ。どんな人が来ても謙虚で、低姿勢で、ありがとうっていう気持ちで、手を合わせて、その対応する、話を聞くってことをしてて、あ、神だなと。でもね、うまくいかない人って何？結果が出てないけど謙虚じゃないですよ。面白いですよね。そう。だからもう僕は稲盛和夫さんの圧倒的な結果を出してる人がそれをやってる姿を見ちゃって、あ、すいません、みたいな。だから人間謙虚を忘れると多分ダメだと思いますし、その期待しないっていうのも大事かなっていうところですね。まあその期待しないっていうところと謙虚がうまく今のところはまだ最近ちょっと僕が編み出したマインドセットなんでうまくつなげられないですけど、多分これはつながりがあると思います。謙虚であることと人他人に期待しない、人に期待しないっていう、人に期待しないからこそ謙虚で入れられるっていうところもあります。要は何やろうな、人に期待するということは何か自分の利益なのか、自分に何か返ってくるとか、自分の得を期待するというかね。例えばお金が返ってくるという期待、自分に得するというかな、なんやろな、まあうまく説明できないですけど、なんかその自分の利が入ってる部分があると思うんですよ、期待する。例えば宝くじが当たるか期待するとかね。多分自分の利が入ってるんですよ。でも自分の利が入っていて、謙虚って難しいんですよ。謙虚って自分の利を消すことなんで。そうじゃないですか。多分謙虚でいることって自分の利を消さないと謙虚でいれられないと思うんですよ。だからこの期待しないっていうことと謙虚っていうのは実はこうつながってる部分があるんじゃないかなと思いますね。期待しない、そして謙虚であると、これが人間として生きていく上で僕はとても大事なことだと思いますし、悩みをほとんどなくす一つの方法だと僕は思いますね。はい、ということでいただいた相談に対して回答をさせていただきました。ありがとうございます。